こんにちは。チベットテレビのテスモです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はニュージーランドの新首相選出を祝福し、成功を祈られました。ダライラマ法王の議会名誉黄金勲章授与16周年の祝福にあたり、ワシントン DC で記念式典が開かれました。ペンバツリン主席大臣はワシントン DC の全国記者クラブで一つの中国政策の影響について演説しました。アメリカの中国共産党に関する下院特別委員会は中国とチベットの対話の平和的な再開を求める声明を発表しました。情報国際関係省のノジルマ大臣はフォーラム2000会議で会談し、討論者としても参加しました。チベット博物館はチベット抵抗運動に関する臨時展示を世界各地で開催し、今回ダラムサラで開催されます。ロンドンのチベット事務所は保守党と労働党の年次会議でチベットの人権擁護活動を行いました。オーストラリアのキャンベラチベット事務所のカマシンゲ代表はテンジプンツォドリン議員とともに全国オーストラリアチベットコミュニティ連合協会の理事会に出席しました。インドチベット調整事務所はウトラプラデシュ州でチベット認識プログラムを開催し、インドの若者たちにチベット問題について呼びかけました。ダライラマ法王はニュージーランドのクリス・ルックソン次期首相に就任を祝う手紙を送り、ニュージーランドの人々のための様々な挑戦への成功を祈られました。法王は手紙の中でニュージーランドの非核政策を評賛し、ニュージーランドは世界の安全保障と平和を推し進める上で重要な役割を果たす可能性を秘めており、他の国々は耳を傾け見習うべきであると述べられました。今週水曜日、ダライラマ法王14世にアメリカ合衆国議会が国内外の文民に授与する最高の賞である議会名誉黄金勲章が授与されてから16周年を迎えました。アメリカ下院の名誉議長であるナンシー・ペロシ氏、ジム・マッカバン氏、クリス・スミス氏、ベティ・マクラム氏、ヤン・シャコスキー氏などのアメリカの重要な下院議員たちが出席し、ワシントン DC のキャピトルヒルで式典が開催されました。ペンバツリン主席大臣、リチャード・ギア国際チベットキャンペーン委員長、テンジュイギャツォ大将元中央チベット政権の大臣であるテンジン・ナムギャ・テトン氏、国務省や米国国際開発庁のスタッフも出席しました。ペロシ名誉議長は議会名誉黄金勲章の法への授与を誇りの源と呼び、リチャード・ギア国際チベットキャンペーン委員長のダライラマ法王だけでなく、チベットに人々を引きつけるたゆまぬ努力をたたえ、深い感謝の意を表しました。また、ダライラマ法王に対する米国の議員たちの枠組みを超えた支持を強調しました。ペンバツリン主席大臣は、この受賞はチベット国内で苦しむチベット人にとって非常に名誉なことであり、人々の励みとなり、中国の弾圧から64年に経ってもなお、不屈の精神が維持させていると述べました。中央チベット政権のペンバツリ主席大臣は今週水曜日、ワシントン DC の全国記者クラブで演説を行い、チベットの地政学的関連性、その精神的、文化的影響、そしてチベット人のアイデンティティを消滅させる恐れのある中国の習近平国家主席の一つの中国政策の影響について語りました。現在、主席大臣はワシントン DC でアメリカの国会議員に会い、チベット中国間の紛争解決促進法の対立に向けて働きかけを行っています。ペンバツリン主席大臣はラテンアメリカへの初訪問を成功裏に終えた後、今週木曜日ロサンゼルスに到着し、ニューメキシコ州、バージニア州、ジョージア州を訪れ、ロサンゼルス、アルバカーキ、サンタフェ、アトランタ、シャロッツビルのチベット人コミュニティと会談しました。
その中で主席大臣は第17回チベット亡命議会第5会期中に採択された全会一致の決議に基づき、最近提出されたチャトレルと呼ばれる中央チベット政権への任意の寄付の免除について話しました。また、中国チベット紛争を解決するための中道政策を守ること、現在の内閣の政治的、行政的努力のその他の重要な優先事項について語り、チベットの国家としての未来のために若者たちにさらなる責任があることを自覚させました。今週水曜日、中国共産党に関する下院特別委員会のマイク・ギャラガー委員長とラジャ・クリシュナムーティ委員長は、中央チベット政権のベンバツリン主席大臣及び国際チベット憲編のリチャード・ギア委員長との会談した後、中国チベット紛争の平和的解決を求める共同声明を発表しました。情報国際関係省のノン・ジルマ大臣は、2023年10月16日から17日にかけて、チェコ共和国のプラハで開催された第27回フォーラム2000会議において、政治家、市民社会組織の代表者、ジャーナリスト、民主主義活動家、人権擁護者と会談しました。また大臣は、シャープパワー時代における民主主義の擁護と題された討論会で討論者の一人として参加しました。先週の金曜日、元公安省大臣のドゥンジュングル氏は、チベット博物館の臨時の展示会シェルサクスの開幕式を行いました。情報国際関係省のガンマチュン委長官が司会を務め、特別ゲストとして映画監督のテンジ・ソナム氏とリト・サリン氏が出席しました。この展示会を開催する目的は、1957年から74年にわたるチベットの歴史について、公平で嘘偽りのない真実の情報を発信し、その歴史的意義からチベットの抵抗運動を浮き彫りにすることです。シェルサカスは、テンジ・ソナム監督とリトー・サリン監督による同名のドキュメンタリーを元にしたものであり、ドイツのベルリン、インドのコーチ、ニューデリー、モンバイなど世界各地で開催され、今回はダラムサラで開催されます。ロンドンのチベット事務所は今月、マンチェスター、リーズ、ビラルール、リバプールの地元チベット人の支援を受けて、保守党と労働党の年次会議に合わせて、集中的な人権擁護と啓発活動を行いました。チベット事務所はこれらの政治的イベントによって、チベットと中国の紛争解決における英国政府の関心と潜在的な役割、そして存亡の危機であるチベットの環境保護を訴えました。ロンドンのチベット事務所はまた、ロチュ長官の司会で英国在住のチベット専門家であるディベーシュ・アナンド居住、マーティング・ミルズ博士、スナンフラッシュ代表によるトークセッションを行いました。スナンフラッシュ代表とロチュサムテン長官は、会議開催都市の近隣に住む多くのチベット人に支えられながら、これらのイベントに参加した与野党の国会議員、研究者、党員、志を同じくする組織、企業、活動家と交流しました。また、香港のエジュアリと結束を強める機会も得ました。全国オーストラリアチベットコミュニティ連合協会の第7回理事会が10月14日から15日にかけてニューサウスウェルズ州ワガワガ市で開催されました。キャンベラチベット事務所の赤間信玄代表が特別ゲストとして、チベット国会議員のテンジ・プンズク・ドリン氏が主賓として出席しました。会議ではオーストラリアにおけるチベットの人権擁護の強化、中央チベット政権が新たに開始したビータグプログラムの促進、チベット連帯パートナーシップのグリーンブック及びブルーブックの支払いにおける会員増強活動の重要性など様々な議題について議論、審議が行われました。今週月曜日、インドチベット政策事務所とバラット・ティバット・サムバトは共同でウトラプラディッシュ、クシナガルでチベット認識プログラムというイベントを開催しました。元国会議員であるシュリ・ラジャニカント・マニ・トリパティ氏は、インドがチベットと共有している言語的・精神的な関係について語り、インドの若者たちにチベット支援を支持し、連帯を示すよう呼びかけました。このイベントには300人以上の学生とメディア関係者が参加しました。
また、チベット博物館によるインドとチベットの関係と題された写真展もキャンパス内で開催され、学生や教職員で賑わいました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。